安倍巨人キャンプスローガン、笑う安倍には福来たる、新風の先に笑顔のセプテンバー、矢印これ、巨人、2024年春季キャンプキャッチフレーズを発表、笑う安倍には福来たる新風の先に笑顔のセプテンバー、キャンプのキャッチフレーズを作るのは異例の試み、自己犠牲自己犠牲言う割に監督の自己主張強すぎなのはなぜ、キャンプスローガンなんて今まであったっけ、ない、監督になれて嬉しかったって言ってたし、俺が全開だよな、だぜよ、安倍にしか福来ない定期、ダサいし滑ってる、ここまでソースなしソースがないと信じられんのやが、こんなんソースあるわけないやろ、まさかここまで俺がしてる監督とはな、ダサすぎて草、さすがにネタだよな、安倍が笑ったら福が来るって意味不明じゃね、選手には服着てないやん。本当は笑いたくないのに、安倍が無理やり笑うことで服をもたらしてるんやぞ。やっぱ笑うのは安倍だけな自己犠牲やん。お前も俺のために死ね。俺たちは何のために集められたのか。これもう安倍晋三が監督した方がマシやろ。誰か滑ってるって指摘したれよ。それこそチームのために必要な自己犠牲やぞ。シーズン入ってどんでんになるか立浪になるかどっちやろね。優勝決まるのってオクトーバーやろ。読みジェイファンは不安よな。安倍すれ待ってたまであるわ。てかまず長すぎて草。自己犠牲冊子の1ページ目に習字で書いてありそう。安倍晋之助記念球団やん。晋さんのために自己犠牲するぞ自己犠牲するぞ自己犠牲するぞ。まだ何もしてないのに。自分大好き人間。ご視聴ありがとうございました。